はい、今日は CD ハムテリアがやってきました。いや、テリアは狂犬病ワクチンとフィラリア検査、予防シーズンだね。体温は 38.1 度。やっぱりワクチン打つ前には体温測定大事ですね。体温があまりに高い場合はワクチン接種を延期することもあります。今回は後ろ足で採血していきましょう。毛を分けないと血管が見えない。フィラリア検査の時は血液は少量で足ります。それではここから本邦初公開フィラリア検査を見ていきましょう。この検査キットで抗原抗体反応で見ているんですけれども、なんかコロナ検査の時にこれ見たことありますよね。はい、私も何度かね検査してます。これは陰性。狂犬病のワクチンを打つ前に戯れたい。これできっとねいい子にしてくれるよね。はい、いや痛いか。何度やっても注射は痛いものですね。ワクチンを打った後は副作用がないかどうか病院の近くで待ちましょうね。そしてお家に帰った後も、ご飯食べてくれてるね。来年も元気に受けに来てね。ではお大事に。